で11レース2乗戦2着になりました松岡選手です。お疲れ様でした。今日は伊藤選手との、はい、伊藤相馬選手の連携になりましたけども、どういう風な作戦で、まあ、自分は任せるって言ったんですけど、まあ、相馬は逆に任せるって言ってきたんでじゃあ取れた位置から行こうかって話になって、ちょっとスタートもちょっとみんな見合ってるって感じだったんで、はい、まあ、前からに選択しました。でしっかりと順番ちょっともつれもありましたけども、ね、はい、しっかりと相馬選手が先行してくれましたけども、ついていてどうでしょうか。そうですね、自分も調子が上がってきてるんで、まあ、後ろについてる感じは余裕あったんですけど、まあ、相馬仕掛けとこがやっぱバッチリだなと思いました。で、まあ、最後直線のところをやっぱり相馬選手を残したいかどうかっていうところのタイミングがやっぱ判断が難しかったんじゃないかと思います。そうですね、中川止めればって感じだったんですけど、まあ、内を開けたら小城も来るだろうし、うん、難しい判断で引きつけたんですけど、まあ、最後は外で足負けしました。ただ昨日はあの 4車ラインをしっかりとまくって状態もいいんじゃないかなと思いますけども、どうでしょう。そうですね、自分の仕上がり自体は悪くないと思います。この後っていうのは何か修正する点やそういったものもケア中心にっていうのはありますでしょうか。まあ、自転車自体は問題ないと思うんで、まあ、整備して、まあ、自分の体のケアしたいと思います。2走してみて、慶応国のバンクっていうのはどうですか。まあ、昨日1着で今日2着なんで、まあ、昨日1番好きだったんですけど、はい、今日はもう2着で2番目になりました。あ、2番目になりました。竹雄ですやっぱ。竹雄わかりました、はい、では準決勝それに向けて最後意気込みをお願いします。明日も勝ち上がるので頑張ります。応援してください。